ください。はい。いただきます。いただきます。ペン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 これってないの？ハンバーグ。あら。なあ、あわくじじ。うこれ変な持ち方みたいな箸。ん？この、この間に箸入れて変じゃない？こう。真ん中の指を上に乗せて。え？ちょっと上、違う。ん？なんか変だよ。あ、真ん中の指を箸の間に入れればいいんじゃない？真ん中の指。そうそうそう。何個でもさ、あ、人差し指箸の上に乗せる。人差し指さ、ん？お母さん指、真ん中指よかったよ。真ん中指合ってたって間で。あれでいいの？中に入れてよかったよ。真ん中の指は箸の。よくわかんない。あってあってあって、今ので人差し指あるでしょ。目を見て。お母さん指を上に乗せる。それを上に。そう。上に乗ってないでしょ。通り過ぎてるでしょ。もうちょっと上に乗せて。ねえ、これこまっちゃいけないんだけど。前の方が良かったよ。なんか変になってるよ。これこう、いっちゃってるでしょ、これ。この上乗せて。そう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 。うん、頑張れ。頑張れ、頑張れ。あ、できたでしょ。あ、結構できたでしょ。うん、さっきはこうだ。こう。うん、いいよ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 。いいよ。それでいいんだよ。いいじゃん。だいぶいいっしょ。だいぶ。でもなんかやだな。でも前よりずっといい。人差し指が落ちていっちゃうんだね。うん。でも私も箸の持ち方ってます。いいと思うよ。うん。あれは間にも入ってないし。頑張って。まだ年中さんだし。うん。1年生までにちゃんと持てたらいいと思う。うん。私持ってたよね。大体ね。前の持ち方こうだっけ？わかんない。難しい。何これ。慣れるとね、そっち、あの前やってた方が難しくて。うん。うん、だから慣れたら。でもあれはなんか変だったり。まだ年中だからいいな。けどね、なんか箸の持ち方変な人ってなんか好きださ。変だな。確かに美味しく見えちゃう。なんかね、気になってね、見ちゃう。うん。左利きの人とか好きなんだよね、うん、なんか見てるのがね。みんなと違う、うん、結婚したり好きとかそういうんじゃないけど、なんか気になっちゃう、うん、気になっちゃう。好きなのね、うんうん、そのいちごゼリーの下の方もお疲れ様って書いてある。ほんとだ。
未来レオへお疲れ様。母よき。帰って。未来レオ。今日一日。ちょっとキレキレして。もう一日。まだだよ。ねえ。ご飯粒残ってるかキレキレして。確かそのいちごゼリー前ね、レオ食べたことあるわ、母買ってあげて。最初すっごい美味しいって言ったけど、最後の方なんか甘くなってもうきつい消えてた気がする。土曜日とかさ、父仕事の時間変わってさ、なんか前より良くなった気がするんだけど前より良くなった気がするんだけど、なんかのんびりとしてて、いつもさ、なんか午後からさ出かけたりとかしてさ、帰ってきてさすぐなんかご飯とかお風呂とかでさ、忙しくなかった？忘れたってよもう忘れた？帰ってきたらさすぐご飯とかでさ、あ、お菓子食べる時間少しぐらいしかない。そう、食べる時間なかったり、向こうでなんか出かけたところで食べてきたりとかしてさ、すごい忙しかったけどさ、なんか最近のんびりさして、うん、のんびり行って帰ってきて、なんか午前中しか出かけられないから出かけるのは忙しいけど、帰ってきてから午後とか、きれいに会えた、うん、すごいなんかのんびりしてね、前より結構好きだな。のんびり行ったはずなのにまだのんびりできる。のんびりめっちゃ遅くなったはずなのに、帰ってきたらまだ遅いんですよ。なんかまだ昼でしょ、うん、なんか前よりのんびりしてて好き。え、レオもっときれいに食べてよ。うん、それちょっとご飯いっぱい残ってる。うん、うん、なんなの、すごいきれいに食べた。レオくん、キャベツ食べました？本当に美味しかったよ。何？キャベツ。まあ普通の味噌汁だけど、でも最近っていうか今日ほぼ赤だよ。赤味噌。誰も何も言わないけど。白かと思った。ほぼ赤。うん。うん、ちょっとね。豆腐？油揚げ？何？レタス。キャベツ。あ、そういえば今日油揚げ入れてない、いつも入れてない。豆腐入ってるからか。いつも入れてないもんね。大体入れてるよね、うん、レオが好きだからさ。ついじゃ食べれないね。ジュースいっぱい飲んだからじゃん。ご飯と味噌汁だけを食べて。私は味噌汁飲むよ。それぐらい食べないと全然入ってない。チェリーは全然食べなくていい。まだ1週間ぐらい賞味期限。パンにさ、パンと同じこと言うね。パクってさ、やめて、同じこと言うね。パンも。え？パンもここにご飯一つ。
とキャベツの味噌汁。なんか早いね今日。3粒くらいいけるよ、頑張って。あーできない。できるできる。あーつまめない。つまめなくても集めれば。あ、箸落ちる、箸落ちるって、箸落ち、落ちるって言ってんじゃない。やめてよ。いや、全然言うこと聞いてくれないから。うん、コメントでレオ君、本当に言うこと聞かないねって言って、嬉しいな。基本的に無視するから。うん、いらないよって。やるし、こぼさないでよ、ガチャ。それは昨日の、昨日だっけ、昨日だっけ、そのことだよね。やらないでよ、ガチャ。母の言うこと聞かないからしまった。味噌汁飲んだの？きれいにた。それもきれいだからでしょ。味噌汁飲んだの？汚くなっちゃうよ。味噌汁。ミートボールの味がした。でも多分ミートボールはあちっこい形も違うけど、油で揚げるんじゃないかな。ハンバーグは焼くけど。カチッこっちカチッこっち。カップだね。食べるの？うん。それすごい飛ぶと思うよ。ちょっとさ、少しさ味見してみてさ、美味しくなかったらさ、たぬきさんにあげよ。昨日も店に出てきたタヌキさんもね、多分ね、最初美味しいよ。最後の方甘い、おいってなるよ。気をつけてよ。めっちゃいっぱい食べてる。目が痛い。え、何食べたいって。目が痛いな。ギリギリいけるかも。あ、待って、これは何食べたいの。だから何食べたいの？柿？うん、一つもらったら？あーな、ヨト、いらないの？あ、おいしい、うん、ね、おいしいって言うでしょ、最初だけ。甘い、もうおいしい。ちょっと食べさせて。じゃあ、ラオの顔でしょ。最初はね、でも結構甘いんじゃない？顔で表現。いや、わかんないから言って。何食べたいの？柿。ん？柿。もうちょっと覚えていいの？もうちょっと。これだった。いや、わかんないからちゃんと口で言って。うん、うん、ありがとう。何？優しいな、今日も。あんまり好きではありません。甘すぎるとかなんかあるじゃん、うん、まあ、甘すぎるでしょ、うん、最後の歯ブラシ。最後じゃない、うん、歯ブラシ。おで最後の歯ブラシ。この3人は生徒もねえ、バタバタしないでねえ。歯磨き粉ついてるよ。最後だからって。なんだ、足やめて。こいつの言うこと聞かないね。ちょっとレオ、お腹壊さないでね、そんなに食べて。うん、皆さん何か食べますか？はい、何食べます。プリン、ヨーグルト、コーヒーゼリー、普通のゼリー、みかん、いろいろあるけど。誰、足やめて。何だかい？やめて。うん、みかんもいいけど、昨日食べたし。ヨーグルトは、いちごヨーグルト、
ブルーベリーヨーグルト、あの巻き場のね、あとアロエブドウヨーグルト、アロエブドウプリン、ゼリーいろいろ、アロエヨーグルト、アロエ最近食べてないな、うん、アロエのヨーグルト、アロエみたいそれはアロエって言えない、喉が散った、いや本当にデザートいっぱいすぎ、ちょっと口拭こう、それはリンゴ結構食べてるでしょ。でなんだっけ、みかん一回やったら嫌だって言ったっけ。確か。うん、確か。ね、みよが、うん。でも食べろって父に言われて食べてるんで朝から。これくっついてる系だな。うん、そうかも。ほら、変な顔しだしたよ。甘いでしょ、おい、甘いでしょ、同じだよ、いつもその感想、無理して食べなくていいよ、お母さんの腰な、うん、これ見てくださいよ、これ、うん、そうそうそう、それ嫌だよね、ね、レオ無理して食べないで、ね、もうそれさ、同じのもう一個あるんだけどさ、父にあげていい、甘いっしょ、もういいでしょ、ああ、あげるわ、これ舐めた、いやいやいや、おいしいのに、ちょっとそのスプーンで食べるのはいいよ、黄色い、これ舐めて、黄色い、これ舐めて、うん、それでハンバーグ食べて、あ、そうそういいよ、大丈夫、未来それまだ3つあるから、レオにもあげるから、甘いからしょっぱいの食べたくなったでしょ、きっとそれぐらい甘いよね、うん、確かに、父にあげよう、父たぬきさんね、うん、もっちゃん中をつづついてるから、こっちおいで、こっち、ん、何、こっちおいでって、ね、何、なんでこんなに甘いの作るんだ、危ない危ない、そしたら誰も飽きたなんて買ってくんないの、うん、ね、いっぱい食べてほしいんだったら甘さ控えめにするべきだよね、それもっと食べたいと思うからいっぱい買うと思うんだけどさ、ね、